地域小完璧な毎日から一転、朝活を誓った男の止まらない二度寝。先週の 38.5 度の熱は僕から全ての習慣を奪っていきました。でも映像を振り返って気がつきました。自分でも無意識だったある変化に。理想へのリハビリ。泥臭く 1% だけ日常を取り戻しに行く29歳のリアル。今週もよろしくお願いします。病み上がり一発目は体が思うように動きませんでした。しっかりと布団に絡め取られ、無事二度寝して起床。身支度を終えたら毎週のルーティーン、朝ランニングですが、ここで無理に走って明日また倒れるのは 1% の努力とは言わない。それはただの無謀です。だから今日はモブ人間なりの生産戦略を取ります。無理な努力ではなく、できるラインで努力するために、今日はデスクに向かって動画を編集していきます。まずは体ではなく頭から切り替えていく。理想へのリハビリのために徐々にエンジンをかけていきます。2週間ぶりの編集です。いつもなら15分で終わる作業に30分、1時間。38.5 度の高熱で一度止まった習慣を動かすのは想像以上にエネルギーが必要です。でも今の僕に必要なのは爆速じゃなくて継続の火を消さないこと。かつての完璧な自分は今の僕には高すぎる壁です。だから今日は 1% だけでいい。画面の一コマを動かす。体調を崩して気づいたのは原点回帰で自分のペースを守る大切さでした。余談ですが、熱は二度とごめんです。年々しんどさの質が変わってきている。季節の変わり目に適応できず、完全敗北したわしです。ですがこの動画を完成させたことで、僕のルーティンはようやく完全勝利で幕を閉じました。ということで、仕事、頑張ります。はいっす。午前の仕事をなんとか終えて、待ちに待ったお昼ご飯。何を食べようかと半回転トーループをお見舞いした結果、たどり着いた答えは卵とハムを焼いて米を食うこと。最近は油じゃなくて卵は基本的に茹でて食べています。なのでご覧のありさまです。正直納豆ご飯さえあれば僕はどこへでも行けると思っています。よくある無人島に一つだけ持っていくならという究極の質問。僕は迷わず納豆を持っていきます。29歳大手勤務の昼休み。完璧なランチよりこのネバネバした確信が僕の午後を支えるエネルギーになります。仕事の前に洗濯物を片付ける。昼休み中とはいえ服を干しておかなければ明日の私が困ることになります。干し終えたら少し休もうと思っていたら昼休みは終わっていました。さよなら昼休み。はい、ということで、本日もお疲れ様でした。疲れました。いいね。仕事を終えたら今日もデスクに向かって自己研鑽タイム。調べ物をしながら作業を進めていきます。正直脳の OS がまだ完全に再起動していない感覚はありますが、38.5 度の絶望を経験したからこそ、この何でもない作業時間の尊さが身に染みる。100% の暴走は無理でも 1% だけ未来へ。今日は昨日の自分を超えるための静かなリハビリです。最近の調べ物は検索エンジンを介さず、大半を AI に聞くスタイルになりました。答えを探す時間は AI に任せて最短ルートで、その分余った時間で自分にしか作れない言葉や自分にしかできない編集を考える。ツールが変わってもあがいている本質は変わりません。効率化の先にある 1% のオリジナリティを出して、今日も自分っぽい追求していきます。彼女が帰ってくるので夕食を準備していきます。どうもサイコパス料理人です。今日は焼きうどんを食べます。あれ、この家ってうどんの製麺所ですかというくらいこのチャンネルではうどんが出てきます。すいませんが、ただただ私がうどんが大好きなのでたくさん出てくるだけです。皆さん多めに見てやってください。食後は YouTube を見ながらダラダラして食洗機を回したら、朝のランニングをしていないせいか病み上がりですが、体を動かしたいという気分になってしまい、押し入れの奥で封印されていたダンベルを解き放ちました。運動を欲しがる自分の体の変化に僕自身一番驚いています。これはいつかの僕が貧弱な体を改造して理想の体を作ると息巻いて買ったやつです。最近はすっかりただの重たいインテリアになってしまいました。ということで封印されていた数キロの鉄を持ち上げて理想の体に 1% でも近づいたら、今日もしっかり体をリラックスさせて眠りにつこうと思います。皆さんおやすみなさい。おはようございます。2日目です。予定通りの起床とはいかず、布団がもう少し寝よ
というので仕方なくしっかりと二度寝した石岩男です。ですがこれも病み上がりの調整、そう言い聞かせて重い腰を上げます。崩れたリズムを放置せず、今この瞬間から整えていくのが僕なりの生存戦略。外の空気を吸いに止まっていたランニングの習慣にもう一度火を灯していきます。久しぶりに動かす体は驚くほど重い。でもこの泥臭い一歩を踏み出したことでようやく腑に落ちた気がします。編集画面で数週間前の自分を見返して気づきました。画面の中の僕は完璧なルーティンを守ることに必死で、どこか余裕がなかったと思います。熱を出して全てが灯った時、一番怖かったのは完璧じゃなくなることでした。でも今こうして8時に走り出してみて気づいた変化があります。完璧を捨ててもいい。7時に起きられなくても 38.5 度の熱を出しても泥臭く、こうしてまた一歩踏み出せるなら何度だってやり直せる。 1% のあがき、それは 100% の自分を諦める勇気のことだったのかもしれません。完璧なレールを外れても日常は続いていく。この8時の太陽の下でまた一歩ずつ自分なりのリズムを刻んで歩んでいきます。帰ってきたら朝食を準備します。今日はハムとチーズのパン。簡単に作れるけど美味しいやつです。このチーズの塩気とハムの風味、たまりませんな。引き立てのコーヒーで流し込む優越。地味だけど私にとっては最高の朝食です。午前中の積み上げを開始します。今日は7時起床の完璧な自分はありませんが、起きた時間から今できることだけを淡々とやっていきます。以前の僕なら寝坊したその瞬間に全てを諦めていたかもしれません。でも病み上がりの今の僕に必要なのは完璧な成果物ではなく、ペースを守ってひたすら続けること。爆速ではなく微速。1% のあがきをやめた瞬間に僕の日常はまた崩れてしまうかもしれません。画面に向かうこの時間が今の僕にとっての正解だと思います。ということで仕事頑張りたいと思います。ということで黙々と仕事を進めたら、ここからはお昼の時間です。今日も今日とて寒い日が続いているので、温かいおうどんを食べます。冷凍庫に製麺所があるのですぐにうどんが食べられるこの時代に感謝しながら、カットわかめを散らして煮込んだら完成です。温かいつゆとうどんを胃に流し込んでいきます。体調を崩して全部失いかけたからこそわかる出汁の深み。特別なことは何もないけれど、この一杯が僕の 1% を支えてくれる。さて午後の部爆心します。ではなくゆるりと再開したいと思います。 iPad を開いて読書の時間。以前の僕なら一冊読み切らなきゃと意気込んでいましたが、今は違います。今の自分が知りたい情報、それを拾い上げるだけの贅沢なインプット。完璧主義を捨てた読書は驚くほどスッと心に入っていきます。ということで午後も仕事頑張ります。ということで皆さんお疲れ様でした。めちゃくちゃ疲れました。はい。仕事で疲れた心を今夜は麻婆豆腐で癒します。少し辛めの刺激が疲れ切った体にすんなりと入り込んでくる。どんなに理不尽な一日でも美味しい飯が食えればそれだけで人生は勝ち越せます。20時半、世間がリラックスタイムに入る中、僕はあえてデスクに向かいます。でも決して無理はしない。自分を壊してまで積み上げることに価値はないと思うからです。自分の心と相談しながらできる限りの 1% をしていきます。作戦はガンガン行こうぜではなく、迷わず命を大事に。今夜も静かに爆心です。ご覧の通り限界が近いです。撤退します。今週も最後までご視聴いただきありがとうございました。動画の最後に来週の予告があるので、もしよろしければそちらを見てください。病み上がり、止まらない二度寝、それでも 1% の努力で習慣を取り戻す。そんな1週間でした。完璧を追い求めて体を壊した今、ようやく気づいたことがあります。朝早く起きられなくても、38.5 度の高熱を出しても、泥臭く一歩を踏み出せるなら、人は何度だってやり直せる。完璧を捨ててもいい。その潔さが今の僕を支えています。大手で働く29歳。僕の日常はこれからも続いていきます。皆さんもいい1週間を。また次の動画でお会いしましょう。来週はまたこの数字が立ちはだかります。戻りきれない習慣。不甲斐ない自分とそれでも抗い続ける木男の日常。そして京都で癒す小さな日常の景色。次回もよろしくお願いします。